だけも出るんですよ。中だけ出る。これ、ここだけ宿毛矯正。あ、はいはい。なんかもう、入りがすごすぎて。はい。で、ストレートアイロンでセットする前に伸ばしてるんですよ。そういうことですね。今、ちょっと伸ばしてる状態。ちょっと、ちょっと。わかりました。そこが一番気になられる。ウェーブを少し緩めていくっていう形で、まあ、綺麗な髪の状態を作っていきますので、はい、よろしくお願いいたします。髪の大切さを感じて、はい、育毛じゃないですね、育毛、はい、もう機械で抜けるので、はいはいはい、それぐらいすごい、はい、危機感めっちゃ時間かかるじゃないですか、なくなったらかかりますね、なんで、はい、思った時にこれどうしようみたいな不安しかなくて、今後そういうコロナがなくならないと思うので、はい、その人増えてくると思うんですよ。そうですね、マジで、うん、じゃ深刻で、本当深刻で、あったものが当たり前でなくなったらやっと気づくみたいな。そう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 、本当にね、そう、なんかニキビができたとか、顔のトラブルがまあまあ皮膚科系治っちゃったりそうしちゃうので、75日ぐらい抜け続けるって言われてるんですけど。あ、そうなの。この夏も、そうなんですね。私は60日ぐらいまで治さったという感じ。続いてなるやつなんですか。蓄積でなります、ね、蓄積されて、はい、私は松井くらいで、はい、朝起きたらこうなったんですよ。あ、そうなんですか。他の人もめっちゃ良かったのに、どっちかに昨日なのよ、かけたらそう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 、触っていただいて大丈夫ですか。サラッサラですね、はい、ここも治っちゃうんですよね。治りましたね。あ、特にこの辺りまではこういう形ね、綺麗な状態で髪の質感を、ね、改善する形で仕上げておきましたので、めっちゃ綺麗、うん、綺麗綺麗、すごい。